たせしました。本日は大井川鉄道井川線ご乗車いただきましてありがとうございます。この列車は瀬戸温泉行きです。お客様にお願いします。窓から顔や手を出さないようにお願いします。列車は山の中を走っていますので、木の枝が出ていたりトンネルが多くありますので、窓から顔や手を出さないでください。車内は禁煙です。車内禁煙ご協力お願いします。ドアは手動式です。大木の回を手数ですが、列車完全に止まってからお手元のフックを外してドアを手でお開けください。大木の時以外はドア開けないようにお願いします。車両前方運転席や列車へ向けてのフラッシュ発生は安全運転に支障をきたしますのでご遠慮ください。また最近窓枠の隙間にスマートフォンや切符などを落とされることがかなり多く発生しています。落とした場合には乗ることができなくなりますので、窓枠には落とさないようにしてください。トンネルを抜けますと右側に大井川に高さ海下地式の橋、泉大橋がご覧いただけます。この橋は瀬戸温泉井川方面へと続く県道です。その後ろに見える高い山が旭岳です。あの麓に浜崎温泉がございます。トンネルを抜けて少し行きますと先ほどの泉大橋のから長島ダムまでの1区間 1.5 キロが日本唯一のアプト式区間になります。アプト式とアプト専用電気機関車についている歯車と線路の真ん中にある歯型のラックレールを組み合わせて急勾配を上り下りすることを言います。アプト式区間は5路先にできました長島ダム建設によりこれまでの井川線の一部区間が水没することになったため新しい線路に切り替わった時誕生した区間です。平成2年10月2日より使用開始しています。この辺り右側視界が広がりましたらこの辺りも紅葉がだんだんご覧いただけるようになってきました。